ちょ。みんながいるからパパが中に入れない。かわいよ。マロ。虫マロ。ちょしゃん。マロがすごい顔した。マロ、洗濯して中に入りたいんだけど。寝てんの？え？開けてってこと？ちょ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 。寝てんの？帰ってきた。もうダメだよ、ダメだよ。ただダメだよ、ダメだよ。ちょしゃ、ちょしゃ、危ないからですと、ちょちょ、一回降りて、パパ通して。いい？ごめんね、ハムちゃんごめんね。いい、よいしょ。あ、チョウちゃん、外を見とってもいいよ。パパが入りたかっただけだから。マロピー、一応閉めていい？ごめんね。よいしょ。ハムちゃん、ずっとここおったの？ね。ね、ハムちゃん、高いもんね、ここね。よかったね。そして、マジでずっといる、マロちゃん。マロちゃん、マジでここがいい。黙ってちょんまげーよ。ふわっは。チョウちゃんはもう窓を閉めたら興味なかった。おいで、チョウちゃん。おかえり。おかえり、チョウちゃん。よいしょ。おかえり、チョウちゃん。おかえり、チョウちゃん。どっちがメインかしら。お外を眺める猫か、ママに甘えに来たチョか。
ちゃしゃん。ちゃしゃんのサムネ用に目開けてもらえません？冷たい足。でしょうね。あんなとこずっとおったら。あ、ミャロー。ミャロちゃんおいで。ちゃしゃん。ちゃしゃん目開けない。ちゃしゃん眠い。爆音ちょろちょろ。でしょ。みけちょ。定期的に言われるんだよね、またにこれで。チョシャンってミケなのではって。尻尾と比べると分かりやすいよね。そうだね。これね。一応ミケチョですね。ミケチョ。三色。ね、チョシャン。飛びミケ？とか前言われた気がする、コメントで。うん。飛びミケですね。三毛猫はもっとあれなのかな、飛んでないってことなのかな、毛が。チョウちゃんベースは白だからさ、白猫もどきのチョ。七三分けってよく言われる。七三分け。サラリーマンチョ。痩せたから牙が収まって本当良かったね。うん。痩せた結果です。